奥の細道、最上川、松尾芭蕉。最上川は道の奥より出でて、山形を水上とす。御殿、はやぶさなどいう恐ろしき難所あり。板敷山の北を流れて、果ては酒田の海にいる。左右山覆い、茂みの中に船を下す。これに稲積みたるをや稲船というならし。白糸の滝は青葉のひまひまに落ちて、仙人堂岸に望みて立つ。水みなぎって船危うし。さみだれを集めて林最上川。